うどんだったらごめんね。うん、でもいいだろう。だから緑やでなんか終わった。マネちゃん外してる。意外と違うんだね。で、13年は東京だったじゃん。で、その時にサプライズだったら、あ、伝えてなかったね。サプライズだったら、貸したんだね。確かに結婚おめでとうって伝えていいの？ダメ。つくまでダメ。俺行くの？ダメよ。山田も知らない。便利だな。ハハハハ。